キオ、新監督が頭倒れた、褒めする WWW。ラツィオの新指揮官に就任した、イゴール監督が29日、翌日に控えたセリアー、第30節、ユエントス戦の前日、会見に出席し、現体制では出番が限られていた、日本代表 MF、鎌田大地について語った。彼は完璧な選手だよ。運動量も豊富だし、一つ一つのプレーの質が高い。以前のサッカーよりも、私のサッカーの方が向いている、タイプの選手だと思う。正しい、メンタリティを備えているだけでなく、明るく、意欲的に取り組んでくれている。鎌田のイメージと親切すぎて草。これは嬉しい。監督ってめちゃ大事だな。監督交代をここまで喜んだことはない。サッカーは監督との相性が全てを決める。これで鎌田がハードワークしたら一気に化ける。鎌田の推進力に気づく監督が就任してくれて嬉しい。鎌田も滝ルート入って活躍してくれ。豆知識。ザ・ラジアリによると、ブドール新監督は全ての序列を撤廃した上で、フラットに判断してどの選手を起用するか決定するという。今の代表が弱くなったのって鎌田がいなくなったからな気がする。試合出てなくても、サポやメディアからは高く評価されてるんよな。こんなこと言って、シーズン終わりに放出したら笑う。これは 30g30A も見えてきたぞ。鎌田は、こうやって褒めて伸びるタイプだと思う。ついにカマラチオ覚醒か。